22、3で桜木町でボーイズバーをやってたんですけど、そこでも結構料理もいろいろ出してて、居酒屋さんちょっと挑戦しようかなと思いました。めっちゃ美味しいです。世界一。安心高いです。ちょっと時間かかるかもしれない。コロナの時に自粛でやったじゃないですか。で昼からやって8時まで終わりみたいな。週末はやっぱ若い子たち出てますからね。駅前と比べたら全然ですけど、常連さんがやっぱ心配して、いろいろ顔出してくれたりするんで、ありがたいです。ミックスね、ミックス。お店ができて今どれぐらい経つんですか？お店を始めたのは13年前からで、夜6時から土日は朝の5時までやってます。すいません。いつもこれ頼みます。ああ、これ。美味しそう。取りたたき。締めのラーメンと新世界カレー、すぐ売り切れちゃうハンバーグ、この3点が人気ですかね。ハンバーグに関しては目玉商品なんで 250g で結構なボリュームあって、肉汁もぐわーって出てすぐ完売しちゃいます。ラーメン食べたい。ラーメン食べたい。お願いします。スープ自体全部オープンからも4、5回ブラッシュアップさせてこだわりのスープになってます。
せーのでいただきます。一番出るラーメンって何ですか？醤油と塩、辛味噌、その3点がよく出ますね。初めてですか？はい、初めてです。めっちゃ美味しいです。めっちゃ美味しいです。めっちゃ美味しいです。世界一。普通のノーマルが一番やっぱり飲んだ後にはいいんじゃないですかね。ここのカレーはココイチよりうまいっていう有名で、カレー一択です。ありがとうございました。ありがとうございます。A buzz on and my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me. 'Cause you got what I want, oh, and I got what you need. For the rest お客様からのね、やっぱ美味しかったよって言葉がやっぱりね、何よりも嬉しいですね。ごちそうさ